なんもないやん。あ、カズキ、出て出ていきなり度肝抜かれた。カズッチならいけるんちゃうのこれ。最初から俺のアブン見てる。いけんのかこれ。ズルズルだね。これフリクションないやん。ないよ、そこやべえぞ、そっから。俺のが繋がってる？アンドロイドオーとかなんかちゃうかった？カープレイになってんの今。見てるわけないやろ。SNS でさ、めっちゃ流れてくるからさ、もう頭おかしなりそうやね。なんか最近ずっと流れてくる。え、あ、カズッチのところ流れてる。流れてる。っていうことは、お前も見てるってことだから。そうだ、見てる。うん。みんな見てるから。ザーなんでな。もう意味分からず見てへんくらい。なんやねんこれみたいな。そうやねん。もう頭おかしなの。カズッチもしてた。なんか知らんけどずっと流れてるから。インスタで。なんやねんこれ。結局じゃあ俺のが繋がってるってこと？切り方分からへんってこと？檻が先かな。で明日はもう体力ないから。じゃああのあんねんやろうけど、もうテンションはもうだってさ、檻がで疲れて言うたらもう野宿みたいな寝方やん。もう朝起きたらもうやる気なんてもうゼロやって。おもろいな絶対檻がだと思うやんか。もうどのレポ見てももう最高やったって書いてるからさみんな。景観がええやろ。うんうん、すごいと思う。多分結構ツルツルやったん今回は。今回はツルツルやったけど、まあ、シンさんと俺がなんとか行ってで、まあ落ちてもまあ大そんななんであそこ高さはないやん、高さはないけどグワーって巻いてるし、水量あそこ巻いてるし、下に石とかあったらさ、まあ、骨折ぐらいはする可能性あるやんか。だからまあ一応ロープ出そうかって出してんけど、うん、3人とも全員滑って、お、滑ってた。ただ滝抜くんね、ちょうどいいとこで滑ってるから。ブヤー。3人ともやで。3人とも。俺下からケツが怖い。全然高速乗らんやん。まだまだ。まだまだ。中でやるんだよ。長いからな、九州はもうなんか楽しみ見つけんと。あと5時間でできる。すげえいびきかいてた。いびきかいてた、うん、この状態で、うん、よう寝るわと思って俺。いらんの？あ、これは。もう意味ないじゃん、もうこの時点で。どこ向いとるの？ここ今、ここ、風がいっとるの、こう。来てるって。でも明日移動のこと考えたら、何時出発？5時起き。まあ5時起きなりゆきやな。
5時に起きたまま6時に行動は絶対できへんからテトラ、ネオンテトラ、テトラカージナル、え、カージナル、カージナル、レイアウトとか特にせず、いや、してして、ショート、俺もショートグラスして、うん、なんかあれ細い苔でしょ、うん、そうそうが出るでしょ、あれ出始めたら止まらないでしょ、もう止まらない、ミドボンも使って、うん、あれミドボンも使ってたんや、使ってた、まあまあ本格的やな、やっとでも水上場、水中場ってあるやんか、うん、そうそう、それやね、うん、俺それ言うてんのが、あれがもしか水上場やったら、うん、で、もしかあれを水に入れて、あれがもしか水中場になって適応できたらかもしれんよな、うん、コケ水槽やりたいわ、めんどくせえわ、絶対無理だよ、なんで絶対すぐ緑にするでも沢行ってコケ取り放題やん、俺ら、いや、でももうそれ管理できんじゃん、あのミスティングシステムでもう1日何回あのカエルの方やから水ないから、そう、いけんね、水はもうちょろちょろやから、ちょろちょろやから、ただカエルの餌がハエやね、ハエハエ培養せないから、ね、でも無理やわ、ハエハエ症状バエっていうあのトバンハエを培養させて増やしてあげとんねやん、いやもうそれは無理やわと思って、ウジからって、いやウジじゃなくて、なんかあんねんな、そのキットみたいなのがあって、なんか卵のあの容器のあれでなんかやっとったら増えようねん、跳ねないから飛ばれへんから、なんかもそもそってしてるだけだけど、それをちょっとずつね、そう、あの何してもかからんやん、まあそれ系はな、あのピンクマウスとかコオロギとかあげてたからアダルトマウスからなウズラとかもあげてたで、うずら、うずら、鳥、あ、鳥のこんなんやで、うずらがもう冷凍庫にブワーってあんねんきついやろ、サンゴ、特にサンゴはほんま難しかった、ビカビカに光らすために、うん、その栄養素をあんまり栄養素を多くしたらビカビカに光らへんですよ、まずビカビカに光るっていう表現が誰もわからない、どういう状況なのかわからない、だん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 自分でこう増えていけるから、マニアックにも程があるわほんでその栄養素のこのデッドラインよりこう上に行くと今度発火もアウト、完全アウト、死ぬねんな、もう白くもう発火だったらもう戻らん、もう戻らん、もうでモルタル造形の場合はアルカリが出るから、あのリトマスじゃなくてあの液をピッピチョンって垂らしたら あの紫に、はいはいはい、なったら何アルカリ性か強アルカリ性、なんか水量やったら酸性やから中性を目指してあっちの季節なんだ、ミッシーだけやん、ね、水槽やってないの、もう絶対無理、生き物変われるよバリきついで、あれほんまあのウミケムシってあのライブロックについてんねん、で勝った当時はサンゴだけやったから餌の量少ないから成長せえへんねんやつって、ほんで知らん間に夜の間に砂に潜るんよ、低床って俺ら触れへんから、そのまま放置するやん俺ら、でサンゴの餌ってもあんねん、ちょっとなんか粒子の細かいやつで、なんかヒゲみたいなの出してこう捕食してるから、でそれをサンゴに与えて、それでちょっとずつ生き延びて、ほんでそれ安定するやん、まずサンゴで、ほんで次は魚入れようってなるやん、魚入れようってなると今度餌の量って増えるやん、はいはいはい、でその落ちたやつでまた成長してくるんだ、だんだんどのぐらいの大きさになったの、90センチでこれやで言うたらさ、もともとはこんなんやんか、もうここまで分からへんやん、ここまで大きくなんのにどれぐらいの期間なんやろな、いや2年ぐらい多分1年いや、おい、そこまで俺が気づいてない、そう、主が分からん、主がおったやんね、影には怖めっちゃキモいよな、その話ほんね、電気つけてる時とか俺らが、普通にリビングでおる時は一切その影は何もない、深夜になって真っ暗になったら出てくるやつは、なんか魚の数減ってんな、そうなんかなんか青いなんか魚とか入れたんよ、5匹10匹ぐらいで、あれ確か俺10匹で飼ったよなって、で数えても足らん、うん、死骸もないしな、死骸もないねん、これはまさかってやつがおるんちゃうかって思って、でアクアテーラーとかに聞いたら、うわやばいっすねそれって、
おるかもしれんすねみたいな話で、そんなんどないしたんやろ、リセット今さらできへんでってなって、それもう電気消して夜中ちょっとこっそり懐中電灯でこっそり見にくださいって、で見に行ったらまあ出てんねん、うわうわなんかおるみたいな、こうわみたいな、あた頭だけがこうぶわ出とってん、うわおるって思って、ほんでピンセットでガッていこうから思って、やケツ結構素早くて、うん、シュッて入っても、うん、ほんならもう分からへん、3日2日かけて取って、ね、やっとピンセットよっしゃ掴んだと思ってバー出したら、確かにこうだったよなと思ったけど、こんなこんなやつ、あれ短い何匹おんねんってそう何匹おんねん、いや待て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 ってこの水槽でうわうわめっちゃキモいわ。キモいわ。いや釣りをしとるとたまにかかるよね。かかるでしょ、うん。もう刺されたらとんでもないことになる。本当になるやろ、あれ。あれもう絶対サーダーないでしょ。あ、そうなんや。パンパンにバレる。こんなちっちゃいやつ。いや、待て待て、あのボスどこ行ったらいいボスちゃん。主じゃない、主じゃない。いや、あいつもおんのに、シャコも出てくるよ、シャコも。シャコ？シャコが。シャコ気がつかんまに。いや、もうほんま気づかん。シャコ。なんか、小さい頃は何もなかったんよ、全然。ある日突然なんか夜中にパチッパチッパチッ言い出しに何やねんって思ったらもうシャコやお前ええ加減せよこいつらと思うカニも出てくるし、もうお前らいらんねん、もう全部どれぐらいの大きさだってのシャコは、もうあれはもうあれはあんまりいたずらせえへんから、もう、もう放置放置シャコ、うん、あのパチパチなの高速パンチやんな、うん、そうそう高速パンチ、なんかを攻撃してんねんけど、そうなんです、買ってきた魚を攻撃されたら困るから嫌やけど退治できへんねんね、あれうまいこと逃げようねん、捕まえられへんってこと、捕まえられへんねん、だからライブロックっていう文字構造複雑やんか、ほんならその穴の開いてるところにシュッてこう入られたら、もう俺らピンセットでももう入れへんから、もう無理やから、もうあれは諦めた。大きさどんなもんなん、いやもう出てきた姿見すら見たない爪、なんか爪だけ見えんねん、ここにおるっていうのは分かってんねんけど、そっからピンセットサッてやっても奥にスッと入る、うもう無理、そのパチンパチンっていう音が聞こえる、音は聞こえる夜中にほんまカッカン、なんか音はすんねん、もう俺絶対嫌やわそんなん、もう自分の分からへん、得体の知らへんもんが水槽の中におるわけやんか、うん、おるわけ、おるわけここだけの範囲で、やつは気持ち悪いわ、勝った時は一切そんな何も見せへんねん、ほんで1年ぐらい経った時からなんか急にやつら動き出すの、成長して成長して、もう成長して一式ある、何が熱帯魚のやつ、あもうやる気はないの、もう草刈りで手一杯だけ、もう緑はもうええと草刈りで、うん、地上のレイアウトいつもしても、まあ、地上のレイアウトまあ水替え2日やもんな水替え2日や1日目で2日かかる、1日目で RO 水作るやんか、 RO 水が何かっていうのをまず説明せんと、純水、ああ純水、何も不純物何も入ってない純水、フィルターで、あの言うたらあの圧かけて、あの水道水圧かけてあのちょろちょろしか持っていけへんねんな、はいはいはい、それだけもう6時間ぐらいかかるんや、マフィード、マフィードやんな、うん、日曜は絶対その水槽のメンテに入ったもんいやマジでそれほんま土日でマジでそういう感じじゃないと無理だけど、うん、土日は水槽のメンテ、絶対無理、海水でやったらほんま土日は絶対水槽のメンテもう水槽のリセットとか言ってもう半年ぐらいもうリセットな、海水のリセットなんかもう大変やで、もうでもほんまにでもオーバーフロー見てさ空気を重くそ溜めるやん、わかる、あの、うん、オーバーフローでバシャバシャ落ちるからさ、うん、空気入るやん、うん、水草に適してるわけがないやん、ないね、なんか知らんけどだけどうまいこと言ったんや、言ったん、うん、言ったん、オーバーフローしながら CO2 も低下するやん、まあ光合成なんだから俺らが起きてる時に光合成か。で、光当てて、消えた時に、今度、CO2 添加し始めるやんか。あ、そういう意味ね。はいはいはい。それをちょっと多めに
多めっていうかもうほんま。でもオーバーフロー止めるわけじゃないやんね。止めへんな、うん、CO2 添加したのにバンバン酸素が。そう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 、オーバーフローで酸素あれはどうやねんって思うたけど俺もそれをやりながら、うん、これどうなのだと思いながら、なんか意外とうまくエアレーションと両方やるでしょ。これもう全く矛盾する、真逆のことをやってるやん。なんか教科書に載ってる基本は基本的に今言うたら外部廊下で、 A 配分の外部廊下で静かにあれして、うんうん、で、光合成してる時はもう CO2 か CO2 して入れて、ほんで電気が消えた瞬間に今度まあ次はエアレーションやね、うんうん、エアレーションしてて、でもオーバーフローの場合は24時間もう常にバッシャバシャの空気入ってるやん。魚にはいいけどな。魚には最高。俺ガラス水槽にさ、例えばガラスを板で買ってきて水槽作って、ダイヤモンドコアルドリルで穴開けてオーバーフロー水槽作ったで。すごい。やった俺やるよ、ね。やったやった。塩ビの板買ってきて、あのコーナーボックス、うん、アクリル三重管とかわかる？いや、これ。そのオーバーフロー落ちる管あるやんか。結局配管どんだけスッキリさせるさせない、落ちる管と入れる管がいるやん、はい、だから昔はオーバーフローの管がこう立ってて、うん、こう落ちるやん下に、でこっちからこう管を入れる、うん、なんていう、戻すパイプが出ててん、はいはい、でもそれやと2箇所もうここの1箇所でもブサイクやのに、うん、ここの見た目が悪いやん、うん、だからこの中を通すねん。ああ、はいはい、で三重管っていうかさ、はい、アンナも作ってた俺塩ビ溶接でていうかもう2時前俺ら5時起きやで俺10時間以上移動してきてまだ3時間しかねえよ俺昨日も2時間しか寝てないのきたな、ミッシー帰ってきたなー帰ってきたねー。なんだかんだで毎年来ようとしてるな。去年も来ようとしてやめたしすでにやばいすでにやばい。あれも右のワイドクラックだな、突破しようと思ったら。おはようございます。太田です。おこんな偶然ありますか。すごい偶然ね。あの広島の前大山の、はいはいはい、避難小屋のの時に、はい、明日はね、カノダに一緒だよ。いや、マジでマジでマジで。いや、インスタで見てて、はい、これ、堀川じゃないかねって。あ全く一緒やね。酒もいっぱいある。どうしたん、鍵もういいよ大丈夫、絶対大丈夫大丈夫大丈夫で、多分鍵してるしもういつものパターンやんけ、これ。行きましょうかね。もう藤本のペースが速い、気分が高揚しとるペースが速いね、いきなりいきなりあ、ごめんごめん、巻いて。カズ左やな。そのシンさん、まあまあ来てるやん。9% だけんって言うた今。あの一週間経ってないですから。同じことしてあの惨劇から一週間経ってないねんで。
そんなにいやもう惨劇ほんまに一言も喋らんねんで1日前回は結構飲んだめちゃくちゃ飲んだよ、あのまあ池田さんとちぐさがおるからあやつだったんだちぐさがおるからで俺も飲めや飲めやって言ってたからバンバン行ってさでちょうどさあの俺ら上後沢っていうところにあのかっちゃんとかこいつらとアイス行った時が、うん、もう前の晩飲みすぎてさ もうあれを超えるしんどさはなかったなっていう話をしてて次の日聞いたいや更新したもうそろそろやぞていうかまあそっから俺ら前入刑してるわあれはクライマー心をくすぐるじゃねえなパトキー何回か来てるんすか俺は3回目あーい毎年来てもいいわって思うぐらい ですよねあ、水も冷たないやん、そんな。うん。ぬめってんな。おい、どうすんねん、これ。どうやって行ったんか、ずっち、これ。おい、まあまあ怖いって、ここ。取りたなるよな、これは。前はここロープ出したわ。前回よりだいぶ水少ないよな。最高や前回はこれ登ってないもうカズッチがフリーソロで行けたところで俺らは後を追えんけどないやこれ怖いなこれ怖いなああ背中押せじゃあそこ立てへんから無理やってだからめっちゃ水位低いねんなああ30センチぐらいのビズないんじゃんあ全然水少ないズルズルだね。カズッチならいけるんちゃうのこれ。なんもないやん。上がれんのこれ。これ無理やろ。そこクラッチクラッチ。